飲食店経営塾塩ラボ。はい、こんにちは、看板商品発揮アドバイザーの塩さんでございます。今日も動画をご覧いただきましてありがとうございます。チャンネル登録もぜひお願いします。今回ご紹介させていただくのは、東京駅の丸の内北口ですね。ここを出てすぐ目の前にある、丸の内オアゾという商業施設、ここの中にある林ライス発祥のお店、ここを今日はお話ししたいと思います。林ライスと聞くと皆さんどのように書きますか？僕はですね、このお店と出会うまでは林ライスは海外から来たものと思っていて、そのままカタカナで林ライスというふうに書いてました。で、ところがですね、林ライスというのはですね、実は創業者の方が林さんという方で、この林さんという方は本屋さんである丸善さんを創業した社長さんなんですね。で、この方が実は作ったのが林ライスということで、実は漢字で林ライスというのが書けるんですね。こんな感じです。はい、これびっくりですよね。で、この林ライスという漢字と内容に出会ってですね、もうほんと興味津々で、丸の内オアゾの4階、この丸善書店の4階に向かいました。で、この4階に MC カフェという名前のカフェがあります。で、ここがですね、この日本初のこの林ライス、この発祥したこの林ライスを楽しむことができるお店になってます。で、 MC カフェさんの魅力はこの林ライスそのものを林さんのこのレシピでいただくということができることに加えてですね、店内に入るとすぐに分かる、何かというと、目の前に、東京駅の駅前の鉄道が広がってるんですね。で、これがですね、実は家族、僕もですね、子供が2人いて、子供2人を連れていくとですね、すごく喜んで、もう電車ばかりを見てるというような形で喜んでいたというのがありました。で、この林ライスのお店、この景色というのが一つの魅力であるとともに、もう一つやはり一番の魅力はですね、林ライスそのものの美味しさなんですね。で、僕自身も初めて食べた時に、その深みのある美味しさに感動しました。で、このような形で登場します。ご飯とちゃんとこの林ソースですね、これが別々に、器に盛られてきます。で、それによってハンバーグのせであったりとか、オムハヤシライスもこれ別々で来るので、食べる時にかけて、お好みでということでいただくことができるのもすごくいい感じになってます。早速ですね、これいただくとですね、本当にハヤシライス、深みがあって美味しいんですよね。で、すごくこうコクがあるこのデミグラスソースをベースにした味わいというのが、非常にこうご飯とも非常にこうマッチする味わいになってまして、で、一度食べ始めるとですね、スプーンが止まらなくなるというぐらいに、その美味しさに惹かれていってしまいました。で、この美味しさどれだけやっぱりすごいかというと、今まで連れて行った人みんながですね、やっぱりその味美味しさに感動したんですね。で、もっと言うと林ライスそのもののやっぱり発祥というところにも感動してですね、でもですね、大阪から来たおかんも連れて行きましたし、妻も子供も連れて行ったと。で、妻も子供もおかんもですね、こんな美味しい林ライス初めてだと、また行きたいということをやっぱりこうすごく喜んで何度も何度も言ってきたというぐらいに、この林ライスというものに対して本当に圧倒的な信頼を感じるなというのがありました。で、本当またさらにですね、この林ライスそのものをベースにして、先ほどもお話ししましたように、ビーフであったりとかハンバーグであったり、オム林
やしにしたりとかですね、いろんな食べ方というのができるということも魅力でもあるというところがあります。なのでとにかくハヤシライスを都内で食べたいということを感じたらですね、まず一番最初にお勧めするお店として、このハヤシライスの発祥のソースが楽しめる MC カフェさん、ここを一番お勧めします。ということで、ハヤシライスのこの MC カフェさん、東京でぜひ食べたいと思ったら、ぜひ丸の内オアゾ4階に足を運んでいただければと思います。ランチタイム時は行列ができていて、ちょっと待たないといけないかもしれないので、そこはちょっと並んででも食べる価値があるというぐらいに感じていただきながら、並んでぜひ試してみていただきたいと思います。丸の内オアゾにある MC カフェさんでございました。ありがとうございました。飲食店経営塾塩ラボ、新規集客で売り上げを伸ばしたい飲食店経営者店長へ、今毎月塩ラボ虎の会を開催しています。毎月開催している塩ラボ虎の会では、1. 塩さんから直接今の世情や飲食店の現状を聞けます。 2. 自分が聞きたいこと、知りたいことをその場で問題解決できます。3. 参加したスタッフはその場でやる気になります。 4. 歴史を読み解きます。 5. 3000店舗の現場を見てきた経験があります。 6. YouTube で取り組んできた全国の飲食店経営者から得た気づきをシェアしています。 7. 他の店舗の悩みや成功体験を聞けます。 8. コラボレーションができるか模索ができます。 9. タイムリーな情報交換ができます。 10. 飲食店で独立を考えている従業員に有益です。 PR やウェブマーケティングに強くなれます。 12. 媒体にとらわれない売上アップの仕組みをメンバーと共に作ることができます。 13. 本気で売上を上げたい仲間が集まっています。 14. 虎の会オンラインサービスも充実しています。 1. 会員限定ページが閲覧できます。 2. 会員限定 YouTube 動画を閲覧できます。 3. 過去に開催した虎の会リアルの映像をご覧いただけます。 4. グループページでの質問相談はいくつでもできます。詳しくは説明欄ホームページをご覧ください。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。またよろしくお願いいたします。